どうも、水墨画家の小島圭介です。本日はご視聴ありがとうございます。今年最後の渓流釣りへ来ました。水も出てない月曜日ということで何も釣れませんでしたが、のんびり竿を出していました。春に行ってきたところと同じところで帰ってきましたので、どうぞ絵をご覧ください。
本日はご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録、良い評価のほどよろしくお願いいたします。今年もいろいろな川で水墨画と釣りを楽しみました。見たこともない魚も釣れたりと面白い出会いもあり良かったです。これからの季節は旅先や山での絵が中心になると思いますので、またご視聴のほどよろしくお願いいたします。